どうも MM です。今回はですね、昔は数千円で買えたのに今では大きく値上がりしているレトロゲーム機を10位から1位までランキング形式で紹介したいと思います。過去の公開されている価格をもとに一番ね底値だった時期から2021年、2023年で現在2026年の4つをね比べていきたいと思います。はい、ということでまず第10位なんですが PS ビータの PCH2000 番です。発売日はですね2013年の10月10日で当時の定価はですね 18,980 円と税ということですね。で一番の底値が2019年の後半から2020年ぐらいってことでだいたいね9200円ぐらいまで落ちてますね。でその後2021年で1万円、2023年で1万2000円で、現在はだいたいね1万4000前後、もうちょっとね感覚的には高いんじゃないかなと思ってます。底値から比べてだいたいね 56% ぐらい上がってて約 1.6 倍ですね。でこの機種は、初代のね PCH1000 ってあるんですけど、その機種に比べて軽いんですよ。軽くてバッテリーも長持ちしてて、あとね充電の端子がさ専用品から、一般的なねマイクロ USB に変わったんですよね。なんでコレクションしてるっていうよりは実際に遊ぶ人が増えてるっていうことで値段が上がってきてるのと、さらにね来年の7月で PS ストアが終了になるというお知らせがあってですね、今のうちにこの PS ビータを買って PS ストアでソフトをねダウンロードして使えなくなる前にソフトを入れておきたいっていう需要がね上がってきてると思います。なので来年の7月までにさらに値段が上がっていくんじゃないかなと個人的には思ってますね。続いて第9位がねゲームボーイアドバンス SP ですね。発売日が2003年の2月14日のバレンタインだったんですね。発売時の定価が12,500円税込みということで、だいたい底値が、2018年19年でだいたい4,500円とかでね中古で売られてたらしい。今はちょっと考えられないよね。でその後2021年で5,800円、2028年は7,000円で現在はだいたい9,800円って出てるけど、もっと高い印象ですよね。だいたい1万円とか1万2,000円ぐらいがアベレージじゃないかなと感覚的には思ってて、底値からだいたい2倍以上上がってますね。でなんで高騰してるかなっていうところなんですけど、やっぱりね遊びやすいっていうのが一番大きいのかなと思ってて、あと折りたたみ式ね、折りたたみ式で、そしてねバッテリーを採用してるんですよ。通常のアドバンスは電池を入れるんですけど、この SP はバッテリーで動くんですよね。やっぱそれで電池を気にせずに遊びやすいっていうのが、一番のメリットじゃないかなと思います。バッテリー交換ももうしやすいのもあるし、あと外装シェルっていうんですけど、外装交換もねしやすいんですよ。液晶自体を IPS に交換して、カスタムして使うっていう需要が非常に高いっていうことで高騰している一つの原因になってるかなと思います。続いて第8位がゲームボーイミクロですね。このちっちゃいやつ、発売日が2005年の9月13日で定価が12,000の税込みでした。底値がねだいたいね9,800円前後、そんなに下がってないよね。で2021年では13,000円という形でもう定価を超えてます。で2023年は17,000円で、現在はね2万円を超えて22,000前後、とにかく高い印象で、底値から2倍だけど定価からも2倍近くもうすでにいってるってことですね。なんでこれ高騰してるかなっていうところなんですけど、そもそもね販売台数がね少ないんですよ。ゲームボーイミクロが発売されたのが2005年の9月なんですけど、その9ヶ月前の2004年12月に任天堂 DS が出てたんですよ。でもう世間はね DS に移っていってるのよね。その後にこのゲームボーイミクロ出してるからタイミング的にちょっと遅かったんですよね。一応ゲームボーイアドバンスの新型と言われてたんだけど、タイミングが遅かったのもあってそんなに売れなかった。でしかもこのミクロってゲームボーイとかゲームボーイカラーが遊べなくて、ゲームボーイアドバンス専用なんですよね。小さいし長く遊びづらいっていうので、
もう DS に移ったユーザーがわざわざミクロを買う理由がなくて、そんなに流通しなかったんですよね。なんですが、この現在2026年になると、この私持ってないんであれなんだけど、このアルミ製の本体で、このちっちゃいかつ、バックライト液晶で、ゲームというよりはなんかこう高級ガジェットのようなね、なんかそんな魅力があるらしいです。しかも数が少ないしね。で、見た目が良くて飾りやすいっていうことで、コレクター需要がね、高まってるみたいなんですよね。なので、逆に珍しいみたいな感じで、値段が上がってる珍しい機種ですね。私も持ってないんで、ちょっと早めに手に入れたいところです。続いて第7位。ニューニンテン続いて第7位ですが、ニューニンテンドー 2DS LL ですね。発売日が2017年の7月13日で、9年ぐらい前だね、ちょうどね。で、発売時の定価が 14,980 円と。底値がね、だいたい2019年から2020年前半で9,600円ぐらい。コロナがちょっと過ぎたぐらいかな。で、その後2021年で 13,000 円、2023年は 17,000 円。2026年現在が 23,460 円ってことで、定価からプラス1万円ぐらいも高くなってる。で、底値から比べると 2.4 倍ってことですね。3DSLL が出た後にね、この 2DSLL が出るんですけど、生産終了までね、だいたい3年2ヶ月ぐらいしかなかったらしいんですよね。なんで市場に出てる数が少ないっていうのと、 3DS と DS のねソフトもう全部遊べますから、もう実用品としてはかなりね完成品に近いモデルだったんですよね。で、その発売された後にさ、 3DS の e ショップっていうのが終了して、で2024年にはオンラインプレイも終了して、で2025年には修理受付も終了してるんですよね。そういったサービスがね段階的に終了するたびに、今のうちにこの本体を買ってさ、同じよね、さっきの PSB だとソフトをダウンロードしておきたいっていう層がそれなりにいて、確保したいという需要が高まるたびに金額が上がっていったらしいんですよね。今後も状態のいい本体っていうのはね減っていくから、どんどん上がっていく傾向にある、そういうことですね。では続いて6位が PSP の GO ですね。ちょっとマイナーかもしれないですが、発売日が2009年の11月1日で、発売時の定価が 26,800 円でした。底値がね、2018年の2019年ぐらいで 8,500 円ぐらいまで落ちてますね。で、その後2021年で1万円、2023年で1万4000円なんですが、現在はね、なんとね、2万円超えてきてるんですよね。底値からもうね、2.4 倍ぐらい上がってきてる。でね、この PSP GO なんですけど、発売当時ね全然売れなかったらしいんですよね。高いじゃないですか。で、当時 PSP の3000シリーズよりも高いんですよ。なのにもかかわらず、この UMD、要はゲームソフトですよね。これをさ、PSP は入れて遊ぶんですけど、このね PSP GO っていうのはね、このディスク式をやめたんですよね。基本的にもダウンロードして遊ぶっていうのに特化した機械だったんですよね。ちょっと最先端を行き過ぎたのかもしれないね。で、こうスライド式なの、画面もね。はい。画面もスライド式で、ダウンロードソフト専用ということだったんですけど、当時ね、このソフトを持ってた人が、要はね、ソフトをそのまま遊ぶっていうことができなかったんですよ。たくさんソフト持ってるけど、新たにダウンロードしないといけないっていう風になってて、わざわざこう買うっていう人がねいなかった、少なかったんだと思いますね。だから買い替えしにくい機種だったんで売れなかったらしいんですよね。で、なんともう発売してから1年後には 16,800 円まで値下げされてるんですけど、その後1年半で生産終了になったと。なんで全然売れなかった。さっきのね、ゲームボーイミクロに似てるかもしれないですけど、流通してる数が少ないなんですが、現在は逆にねそれが新しいっていう風になってんですよね。このスライド式のゲームとかもないでしょ。なんでこう数が少ないのでコレクター需要が高まって金額が上がってるって、そういう機種になってますね。では続いて第5位はね、ゲームボーイアドバンスですね。発売日は2001年の3月21日ということで、もう25年も経つんやね。で、当時の定価が 9,800 円でした。安いね。で、底値が2018年の2019年で約ねこれ 2,600
600円ぐらいまで落ちてるんですよ。信じられないね。でその後2021年で4000円、2023年では6500円で、現在はそんなに変わってないね。6500円前後で、そこねからだいたい 2.5 倍ぐらいまでに戻ってきてるって感じだね。でこの機種はね、世界全体で5372万台出荷されてるらしいんで、流通してる数はめちゃくちゃある。でこの高騰してる理由っていうのはね、いくつかあるんですけど、まずは遊びやすいよね。横長で持ちやすくて、電池式だけど、気軽に遊べるしね。さらにはゲームボーイとさ、ゲームボーイカラーでしょ。でゲームボーイアドバンスの3世代のソフトがね遊べるんですよ。逆にねちょっと弱い部分もあって、このライトがねないんでめっちゃ見にくいんですよ、画面が。だからもう暗いところでは全く機能しなかったっていうのがね欠点だったんですけど、この弱点をね今は克服できるようになって、なんと IPS 液晶っていうのがね出てきたんですよ。これでバックライト付きでさらに鮮明な液晶で遊べると、改造のしやすさもあってね需要がね高まってるんですよね。アドバンス世代ってさ、ポケモンはもちろんだけどマザーとかねファイアーエンブレムなんかもあって、面白くて人気のあるゲームがねたくさんある世代なんですよね。かつ昔のねゲームボーイとかゲームボーイカラーのソフトも遊べるということで需要がね高まってる。第4位はですね、任天堂 2DS ですね。先ほど 2DSLL のねニュータイプ、パカパカ折りたためるタイプをねご紹介したんですけど、今回はこの折りたためないまっすぐなやつね、板みたいなやつね、板みたいなやつで、発売日はね2016年なんですね。10年前の9月15日で、発売時の定価が9980円で、1万円ぐらいで買えたと。でそこではね2019年ぐらいで5700円ぐらいまで落ちてるんですけど、その後8000円で2028年で1万円超えてきて、2026年現在はだいたい1万4000円ぐらいかな。そこねから比べるとだいたい 2.6 倍ぐらいまで上がってきてるってことですね。この機種知ってました？海外先行でね発売されたらしい。2013年に海外で出て、でその後2016年に日本で発売されたらしいですね。完全に安いバージョンみたいなね。結構子供向けだったんですよね。遊びやすくて。で 3DS とさ、DS のソフトはもちろん遊べるんで、子供には人気だったんですけど、やっぱちっちゃい子が遊ぶんでね、子供向けだったのもあって、結構ね完品というか動作品っていうのがね多分ね少なくなってきてるんだと思いますね。画面もさこうやってパカパカできない分丸見えだから、落としたら傷つくし、置いててもね擦り傷なんかも入ってきますと。なので販売価格は安かったんですけど、備品とかね動作品っていうの生存確率が少しずつ落ちてきてるというのがね特徴にあるのかなと思います。では続いて第3位ですが、我らがゲームボーイですね。初代ゲームボーイです。こちらですね。発売日はね1989年ですよ。4月21日で、定価はねなんとね12,500円だったらしいですね。結構高いよね。で底値っていう、底値ってなんだって話だけど、2017年から2019年ぐらいはだいたい2600円ぐらいで買えたと。でその後2021年に3500円、2023年にはもう5000円になってきて、現在はだいたい6900円、7000円ぐらいにはもうなってきてますよね。状態のいいものだと、ハードオフなんか行くともう1万円以上で売られたりするので、高い、めっちゃ高くなってるという状況ですね。でこちらのね高騰理由なんですが、初代というのもありね、もう遊ぶというよりはもうコレクションになってきてる、もうレトロゲームのコレクション。しかもさ発売されてからもう20何年経つわけでしょ。やっぱりさ綺麗なものっていうのはどんどん減ってきてるし、もちろん遊べるものももう減ってきてるよね。そういった中でやっぱコレクターがね集めてる。遊びたい人はこれをね、例えば液晶を交換したりして IPS にしたり、外装を交換して綺麗にしたりして遊ぶしね、当時のままコレクションするっていう人も増えてきてるから、どんどん高騰してるんだよね。でしかも海外需要も高まってるからさ、なおさら値段も上がっていってるんですよね。何台持ってても正直いいかなと思う。このグレーの色が一番やっぱベーシックで可愛いんだけど、黄色とかさ緑とか黒とかも
あるしね、透明の色もあるから、そういう限定色とか集めたいっていう人も多いんで、なおさらこれからもね値段が上がっていくんじゃないかなと思ってます。さあ、そして第2位がですね、ゲームボーイカラーですね。発売日は1998年ですね。10月21日で定価は8900円でしたね。いや、今考えるとなんか安く感じる。で、そこでは同じく2018年から19年ぐらいで、この頃はね、なんと2400円ぐらいで買えたらしいよ。で、2021年は3500円で、2023年ではもう5000までなってきてる。で、現在はだいたい6800円ぐらいってことで、底値から比べると 2.8 倍と高騰してきてる理由としてはね、やっぱゲームボーイのさ、カラーっていうので初めて出た機種っていうのもあって、思い出深いっていうのが多いですよね。で、昔のこういうやっぱゲームボーイも遊べるし、ゲームボーイカラー専用のソフトも遊べるし、なんといってもやっぱポケモンがね、一番って言ったらあれだけど、ポケモンが輝いてたよね。ポケモン金銀が発売されたのが1999年なんですけど、もうそのタイミングだよね。金銀世代にぶっ刺さりの機種ってことで、ボディの色とかもさ、クリアパープルとかクリアとかね、いわゆる平成レトロカラーですよ。クリアが流行った時代だよね。デジモンとかもほらクリアな機種とか流行ってたじゃん。だからもう半透明のデザインもすごい人気があったんですよね。現在のゲーム機ってあんま透明ってないでしょ。なのでコレクターからもやっぱりね、今でも集めたいっていう形でどんどんまた需要が上がってきてるんですよね。で、合わせて改造して遊ぶっていう人も増えてきてるから、同様にね、ゲームボーイ同様に IPS の液晶に変えて、さらに明るい画面でシェルもね、いろんなのが出てるんで、そういう着せ替えてね、オリジナルの1台を作って遊ぶっていう需要もね、増えてきてるみたいですね。なので、ポケモンの思い出とかね、透明のカラーとか、改造品とかね、その辺が重なって、大量販売されたんで、めちゃくちゃ流通はしてるんですけど、値上がりもしてきてると。今後もね、どんどん上がっていくのかなと思ってますね。カラーも何台か欲しいね。一番遊んだハードの一つなので、今は手元にないんですが、また揃えていきたいなと思ってます。で、第1位ですね。第1位はニューニンテンドー 3DS ですね。LL じゃなくて 3DS、 普通の大きさのニューバージョンですね。発売日は2014年の10月11日で、定価がね16,000円でしたね。そこでは2019年頃の約6900円なんですけど、考えられないよね。で、その後2021年にはもう1万円になってて、2023年では14,500円。現在はもう2万円を超えてますね。22,000前後。底値からもう3倍ぐらいまで上がってきてますね。なんで LL じゃなくて、普通のモデルかっていうのは、やっぱりね、3DS の完成形みたいな感じなのかなと。で、そもそもLL の方が多分当時は売れたんで、通常の大きさっていうのがね、そんなに流通してないのかなと思いますね。一番最大の特徴はこの着せ替えプレートっていうのをね、交換できることらしいんですよ。任天堂の公式だけでもいろんなねデザインがあるんですけど、そのプレート自体がもうコレクション品になってる。で、しかもこれはね 3DS の LL とか 2DS の LL にはねないんですよ。もう唯一の要素っていうことで、もうこの着せ替えをするんだったらこの機種を手に入れないといけない。数が少ないで、小さくて遊びやすいで、着せ替えプレートっていうコレクション要素も強いっていうので、全体的な需要がね金額とともに上がってきてるということですね。で、私は通常のこの 3DS ね、最初の型しか持ってないんですけど、値段上がってきてるのは知ってるんでね、どこかでタイミングが合えばね、ぜひね購入してみたいと思ってます。そしてね、ちょっともう一つねご紹介したいんですけど、今回トップ10の中にはね入ってこなかったんだけど、ゲームボーイシリーズでね、ゲームボーイライトっていうのがあるんですよ。この間ハードオフに行った時も、2万円近くで売られてたんですよ。びっくりしたんですけど、なんでこれがこんなに高いかっていう話なんですけど、発売されたのがね1998年ねの4月なんですけど、同じ年のね10月にねゲームボーイカラーがね発売されるんですよ。つまりゲームボーイライトが主力商品として売られたのはね約6ヶ月で半年しかないんですよね。なので、そもそももう流通してる機種が少ない。で、2010年の後半
ぐらいにはだいたい数千円からもうそれでも1万円ぐらいでようやくもう出てたらしいんだけど、今ではもう2万円とかで、箱付きになるともう3万円ぐらいで売られてるらしいですよね。でさらにね、限定モデルがあるらしい。ポケモンセンター限定とか、ポケモン映画化記念のピカチュウイエローとかがね存在するらしくて、これはこの限定モデルは当時は通常モデルに近い価格だったんですけど、現在は状態によってなんだけど数万円から10万円を超えるものもあって、でさらにもう未使用のピカチュウモデルとかだったらなんか45万円で落札されたとか、そういう例もあるらしいですね。ちょっと今回はね、通常色と限定版で価格差が大きすぎたんで、ちょっとねランキングから外してますが、ゲームボーイライトっていうのはね、それだけ値段が上がってるってことで驚きですよね。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回ねランキングまとめてみたんですけど、全部見ていただいた通りね、全部携帯ゲームなんですよ。置き型のゲームが1個も入ってこなかったんで、わざとね携帯ゲームに絞って調べたわけじゃなくて、置き型ゲームファミコンとかさ、プレステスーファミなんかも入れて調べてみたんですけど、最終的にね偏ったのがね全部携帯ゲームなんですよね。なんでね携帯ゲームに偏ったんだろうと思って調べてみたんですけど、3つぐらい要素がありますと、1つ目はね、海外需要めっちゃ高まってるんですよ。海外向けに販売してる人が増えてきてるっていうのと、あとコレクションしやすいんですよね。コレクターのさっきの着せ替えプレートとかもそうだけど、色とかね限定カラーだったりとかやっぱり多いので、そういった面でコレクション要素が多いっていうので携帯ゲームに需要が集まってる。で2つ目は、携帯ゲームなんでちょっとね故障品とかね、落として壊したとかさ、割れたりとかさ、バッテリーとかボタンがね消耗したり摩耗したりっていうのが多いんですけど、そういう中でやっぱねちゃんと動作するものっていうのがね減る傾向にあるっていうのがやっぱり大きいことですね。置き型ゲームだったらさ、コントローラー壊れたらコントローラーを変えればいいじゃないですか。携帯ゲームだとボタンが本体についてるわけなんで、本体ごと摩耗していくみたいな、なんかそんなイメージで遊べるものっていうのが減ってきてる。綺麗な動作品が減りやすいっていうのがもう一つありますよね。で3つ目は改造の品質が上がってることはね、 IPS 画面とかね、その外装なんかも新しいものがどんどん出てきてるし、それに伴ってねいろんな改造して楽しむっていう人が増えてきてるので、ますます需要が増えてる。この3つがね、一番ね大きな要素としてあるんじゃないかっていうことでしたね。で一方じゃあ置き型はどうなんだと、ファミコンとかスーファミとか今でもありますけど、やっぱね圧倒的にね販売台数が多いんですよ。置き型はもちろんねレア度っていうのはあるんですけど、それでもねやっぱりね販売台数が圧倒的に多いんで、市場にねそれなりにまだまだ残ってるということですね。で限定品とか箱付き備品っていうのは当然高くなってるんですけど、やっぱり値段の上昇率っていうので見ると、やっぱり置き型よりも携帯機の方がやっぱ高くなる傾向にあるということらしいですね。なんで古さとか、レトロ感っていうのはもちろんあるんですけど、市場にどれだけね生き残ってるかっていうのと、需要ねどれだけ欲しい人がいるかっていう需要のバランスでどんどん金額っていうのはね変わってきてるらしいですね。この動画がねもし反応良ければ今後もなんかいろいろねテーマ決めて調べてみたいと思いますので、ぜひコメントとか高評価、チャンネル登録をお願いします。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。MM でした。バイバーイ。